酒店嘅泊車係用自動泊車系統，自己升咗上嚟。咁樣我哋又可以揸走。我哋而家準備行條橋去八景島啦。喺邊啊條橋？喺嗰度。好，Let's go！去水族館啊！Let's go！佢跳俾你。睇下佢咧好大隻㗎，不過咧好難睇到佢。咁都叫大隻咩？幾肥？佢塞住咗喺呢度。係咯，好似黐實咗咁啊！有隻㗎。但佢唔游嘅，定係黐喺度喎？凍啊！佢成日好似笑咁樣。圓圓呢隻係咩嚟㗎？哇，好勁啊！下一個個。係喎，怕水喎。哇！反轉嚟游，背泳啊，同你一樣咁中意背泳，但係都唔會撞呢樣嘢。搭住個電梯睇呢喎。哇，係喎，好大隻喎！咬你㗎，海星！守るために全身がこのように真っ白な色になっていることを保護色と呼んでいます。だったら今やりますよ。この水を口に溜めてこのように海底に向かって吐き出します。そうすると砂と一緒に隠れているご飯が巻き上がってきます。この巻き上がってきたご飯をこのように柔らかい唇を使って吸い込んで食べること。噴水。
一個啫喎，冇啊！你等佢一陣。呃人㗎，淨係得一條啫。邊啊邊啊！冬天佢哋就係要掘個窿匿入去喎。我拎埋入邊。好可愛，食緊草啊！我哋去餐廳2平蚊好。唔知點算啊而家。そして袋の仲間も実は耳がここについているんですね。さあどうやら今日は啲記者都唔肯走。お家が入るようです。袋の仲間も目の横に穴が開いている。あまり大きい目ではありますがどうでしょうか。姿形全く違いますよね。お見せしつつおやつを何の花にあげてもらいたいと思います。カプセル付きの木のスプーンを持っているお友達行ってみましょう。カプセルにはですね穴が開いてまして中におやつが入ってます。両手で持ちます。で膝の高さまで下げてみてください。はい、そこでさあノールックですが花ちゃん一生懸命おやつを前足を使ってゲットできました。ではもう一回失礼いたしました。皆様の目の前を通りぐるっと一周回って帰ってきてもらいましょう。カジキーそれでは改めましてお名前をご紹介します。オカリアの女の子カジスです。応援どうぞよろしくお願いいたします。前足が大きいアジの仲間になります。運動神経も抜群。今日はそんなカジスと輪投げをして最後盛り上がっていきましょう。係另一個水族館啊，叫做 Uni Farm， 係可以釣魚嘅。我哋而家釣緊魚啦。咁因為我哋今晚就食呢個咯，我哋唔好食其他咯。我哋咧頭先釣完嘅魚咧，就喺呢度，佢幫我哋咧就炸咗佢，然之後有兩種汁。我哋而家就食緊啦。好冇味㗎？
會唔會好熱氣㗎？好冇味嘅元浩，入面都仲係原肉嘅。正。我哋走啦。啊，唔係，我哋去下呢個Dolphin呢個，好唔好啊？Let's go！呢度係 Hotel Sun Life Garden。就係咁啦，三人房。今日唔出去啦，我哋喺酒店嗰度食晚餐。